おはようございます。今日はですね、2018年5月の11日、夜の、22時53分です。おはようございます。ぐっすり寝ました。寝起きです。今から走りに行きたいと思います。おはよう。全身筋肉痛です。ただね、全身筋肉痛動けないほどじゃなくて結構軽くなってきました。だいぶ筋肉が、筋肉痛が軽くなってきました。程よく筋肉痛で張ってる感じですね、体が。今日も一日よろしくお願いします。明日が火曜日だよね。のんちゃん、明日火曜日だよね。ありがとう。明日のね、火曜日、日高さんの、ジムで、ちょっとトレーニング、コーチをしてもらいます。よろしく。まみさん、お疲れ。おはよう。今日もよろしくね。今寝起きです。じゃあ頑張っていきましょう。今日ものんちゃん行ってくんね、走ってくんね。ご飯頼んだよ。いい。雨上がってるね。映像と音声問題ないですか？手頃勝つよ。負けらんないよね。はい、こんばんは。おー、みほこさん久しぶりだね。ありがとう、来てくれて。みほこさん、こんばんは。元気だった？あれかな、アットマーク職人さんいなさそうだな。10分から走ります。エルビン、こんばんは。楽しんでってください。不安定だからか。まあまあ元気出してこう。俺も頑張るから一緒に生きてこう。大丈夫よ。不安なこととか辛いこととかいっぱいあるから、人生は。そう、そういう時はリラックスして楽しむことを覚えてさ、一緒に笑って生きよう、うん。
と4分。母見に来た。あ、いや、ゆうさん。あ、ありがとうございます。コナンさん、お疲れっす。筋肉痛ですね。明日またカズンさんにお世話になるんで、コナンさんも多分見に来ると思いますが、よろしくお願いします。寝起きです、僕は。結局朝のね、10時ぐらいまで寝れなくてベッドの中でもがいてて、そっから爆睡して12時間ぐらい寝ましたね。夜のロードワーク危ない、うん、まあ、まあまあ東京なんで。コナンさんもボクサーなんですか？なんか詳しいっすよね、あのウィービングとかショートアッパーとか。ボクサーっすか、もしかしてコナンさん。足をくじいたら痛いですね。うん。ドレスさん、辰彦んちでうんこ流さなかったの本当かって聞いたら即風呂された。冗談聞かねえから。ドレスさんのところでコメント書いたら基本的にブロックされる恐れがあるっていうのはみんな分かってるからね。まあしょうがないじゃん。正直ね、パンチ力が重いっていうのと、練習はやってきてるなっていう印象だね、うん、俺の印象はそんな感じ。パンチ力は多分屈指に重いね、うん、みんなまあ同じだったね。練習やってきてるな、あれっていう。格闘技オタクなんだ、うん、いや連絡先教えてっていうのはダメよ。あの要件を DM とかコメントで書くのが一番いいと思うよ。忙しい人だからもう数百人とか悩み相談受けてるから、文章で送んないとダメよ。知ってるよ、マイク・タイソンずっと見てんだもん。分かってるよ。そう、俺は身長が相手高くて、でもともとタイソンが大好きなの。実はじゃないよ、ずっとタイソンスタイルやってきたんだよ。そうで、やっとあの日高さんはそれを、俺はタイソンだって言わなかったんだけど、日高さんはもう一発で分かったみたいに、ピーカブーやった前回の練習で、それでもう思いっきりそのウィービング、頭振って入ってく、そのショートパンチ、ジャブとフック、ストレートいらないって言って、じゃあ30秒後走ります。30分以内に走れることを祈ってます。前回32分かかったんだね。信号待ちだね。じゃあみんな応援よろしくお願いします。20秒前です。そう、見抜いたんだよね。すごいよね、カズンさんは。それに感動した。俺行ってないんだけどね、タイソンって。うん。ちょっと粘っこいね。
も少し風あるね。です。もう4分経った？早くね？今日ペース遅いな俺。こんばんは。10分から走り始めました。ありがとう。
もまた後か捕まるな。ありがとうございます、トモさん。明日カズーンさんとの練習会なんで見に来てください。今日ペース悪いね。お願いします。ちょっとペース遅いな今日。信号2回捕まってますね。赤ですね。了解です。今日遅いな。今東中野、今日遅いな。参ったな。
18分、ちょっとひどい、全部捕まってるよ信号。タカです。今日は全部だな。みよこさん、今コメント読める状況じゃないでしょ。今コメント読める返せる状況にあると思う。
遅く、なんかおかしくねえか、こんなに遅いか、時間おかしくねえ、なんでこんな遅いんだ、時計狂ってねえか、ありがとう、頑張るよ。頑張ります、ありがとう。残り12、ハーフタイムです、ハーフポイントです。これ本当に時間合ってるか、本当か、はあ、きつい、はあ、はあ、ナツさんいらっしゃい。いや、タイム悪いね。
ありがとう。今日タイムグダグダだな。寝起き寝起き。ありがとう。あと一駅東中野。
頑張るよ、ありがとう。くっそ、今日信号ほぼ全部捕まってんね。ちょっと悔しいね。よし。ゴールです。それ。お疲れ様です。また雨ありがとうね。前回と一緒だね。32分13秒。信号がね、しょうがないよね。ちょうど2分ぐらいだと思うんだよね。助かるよね、矢野ラッキーね、綿雨さんね。ふぅ、お疲れ様、渡辺さんもお疲れ。みんなも応援ありがとう。
美穂さんお疲れ。はい。ご飯できてるかな、家帰ったら。間に合った。今日ね、渡辺さんいないからカウント無理だなって言ってたんだよね。助かったよ。そうだね、ご飯美味しいよね。のんちゃん今日おむそば作ってくれるって。助かるよ。手作り一番だね。のんめしは世界で一番おいしい。おやすみ、渡辺さん。ゆっくり休んで。ありがとうね、来てくれて。おやすみ。水飲もう。ねえ、雨降ってたら嫌だったよね。ちょうど雨上がりでベストだった。はい、夜景。今日の夜景曇りですね。
入りますか。こんばんは、メアリーラブ、こんばんは。いい、今日涼しいね。涼しい。電話ここにかけてって言われてるのに電話かけなかったら失礼だよ。それ美穂子さん、もし聞いてるんなら、それって自分から電話番号聞いてるのに相手からしたらさ、バックれてるのと同じだからね。それ返信返ってこなくなるでしょ。なんで電話かけないの。だって用事があって電話聞いたんでしょ。それって相手からしたらさ、電話番号聞いといてかけてこないってバックれっていう扱いだよ。大丈夫とかじゃなくて、電話番号教えてくれたってことはかけてきていいよってことなんだから、それ失礼だよ。逆にかけないと聞いたんでしょ。自分から知り得たっていうか教えてくれたんでしょ。自分で聞いてかけなかったら失礼じゃん。公園でブランコいいね。ハートありがとう。いいね、うん、楽しいよね。何歳だって言ってたっけ。いや、今当たり前じゃん。今日はダメだよ。明日昼間ね、昼間とか、そうそう、15歳が結構でかいね。ここも夜景綺麗なんだよな、神田川沿い。ここは神田川なんだけど、ビルの明かりが水面に、水面に綺麗だよね。ここ結構好きだわ。涼しいね。よいしょ。ここ西新宿5丁目。また明日すげえ暑くなんで嫌だな。最悪だね。じゃあ俺は今からお風呂入って、あれだな、ご飯食べて、そっから雑談やろう。今日の放送これで終わりだ。みんなありがとね。今日も僕は今から風呂入ってご飯食べて身支度してから放送やります。だいたい1時ぐらいかな。
もし雑談見に来てくれる人はフォローよろしくお願いします。通知登録は僕はいらないです。フォローだけしてください。うん、ありがとう。サクサクさん応援してくれてありがとう。じゃあみんな応援ありがとうね。お疲れ。エルビンお疲れ。細ちびくんもお疲れ。